こんにちは。今回の温泉は只見線で日帰り温泉巡りです。東京駅からグリーン車で向かいます。珍しいビールを探して買っていくのが最近の傾向です。旅行のこの日は東京では雪が降って高速が止まっていたので行けるか不安でした。車内販売でビールを買い足しました。越後湯沢を通過して浦佐駅に着きました。お見送りです。田中角栄さんの銅像を見る。浦佐駅から普通列車で小出に行きます。須田屋旅館さんに泊まりました。旅館に来る前に日帰り温泉に行きタクシーで行きました。往復4500円ぐらい。これで終わりなんだけど、小出須田屋旅館さんですか。自分で敷くのかな。お布団とテレビで、ストーブか。ちょうどあんのかな。なさそうだな。ちょっと開けてみようか。こんな感じか。わかんない。夕飯にラーメンを食べました。ああ寒い。翌日、まだ早朝、小出駅に向かう路面が凍結してました。川を渡って、あの川を渡って光が見える。小出駅か。見えるかな。多分もう止まってると思うんだな。あれ、一番右のやつ。小出駅に着きました。小出駅着きました。着いた。これから行くぜ。人はいなかったけど券売機はやってました。小出、5時36分。なんと乗客は自分一人でした。ほぼ真っ暗だったので割愛します。はい、着きました。大白川です。発車していきました。これからの景色は独占です。
雪深い景色が続きます。只見駅に到着。只見駅からワンマン運転です。運賃箱が出てきました。遠くで手を振ってくれている方がいました。大変だな。川があったので景色には飽きることがなかったです。これはすごいわ。球磨川を思い出すな。まもなく
to the front car of this train.会津川口手前で2名の乗車がありました。それまで自分一人独占でした。すげえな。会津川口で途中下車、温泉に向かいます。会津川口、8時2分。川口駅前、8時23分。会津バスで移動。玉名市八町温泉。八町温泉共同浴場亀の湯。八町温泉共同浴場。雪で降りるのが結構大変だった。温泉利用者へお願い。特に部外者は禁止となっている。協力金のお願い。300円以上の寄付をお願いしますって。300円支払いました。なかなか味がある温泉です。いや、よかった。ものすごい暑くはないけど、はい。感じとしては、北海道のどこだっけな。北海道の知内温泉と、あと、飛騨の平井の湯に似てるね。そんな感じの鉄っぽい。お湯でしたね。時間を潰すためせせらぎそうに行く。時間があるんで、ここに、こっちの方がもうちょっと広いだろう。あれか、あれっぽいですね。やってなかったらもう終わっちまうけど。したらタクシーだな。生ビールやそばを食べる。バスの時間になったので出発。玉名市八町温泉、11時44分。
バスで会津川口に戻る。会津川口、12時29分。駅は無人駅なので車内で支払います。この車両には10人以上乗ってた。今日も JR 東日本只見線をご利用くださいましてありがとうございます。この列車は各駅停車の会津若松行きワンマンカーです。魚沼のコンビニで買った酒を飲む。まもなく隼人です。出た。列車の一番前のドアだけが開きますので、運転手のすぐ後ろのドアボタンを押してお降りください。乗車券、運賃、ダムが見えました。会津柳津で降り、ドアボタンを押してお降りください。会津柳津、13時20分。駅は工事中でした。SL にて記念撮影、コミュニティバスに乗る、ただでした。おお、なんと無料で乗っちゃったよ。ただ。帰りは歩くか。階段を上って温泉に行きます。月見ヶ丘町民センター。道の駅。道の駅に行ってお買い物。まあとりあえず、あと1時間ぐらいあるからな。赤ペコ堂。あ、なんか観光地っぽくなってきてる。お寺を散策。ああ、この石の上に立ってるんだ。うわ、来てよかったね。行ってみるか。あ、これ抜けられるのかな。大丈夫か、時間。あ、これ古いんだろうな。途中まんじゅうを買う。これが泡まんじゅうか。泡まんじゅうがうまい。
うまい。何これ、初めての食感だわ。会津柳津16時26分会津柳津を出発。車掌さんがいらっしゃいました。温泉の色はこのお酒のような緑がかった温泉でした。スイカ使えました。会津若松に到着。会津若松、17時24分、タクシーで移動。会津若松は以前にも来ました。今回は東山温泉に宿泊。うお、うん、庄助の宿滝の湯に宿泊。はい、初見。今日もお部屋です。電気つかない、ついた。これはまあトイレだろう。トイレ、おお、トイレいいじゃん。で、風呂か。風呂、まあ入らないけどね。で、ツーベッド。冷蔵庫か、冷蔵庫。温泉は川沿いにあってよかったです。謎の、あの舞台は最近にして珍しい、あのドリンクが入ってます。うん、ちょっと高めかな。結構外国の方が多い。冷凍庫入ってねえか。夕食です。朝の景色。朝食です。お餅をいただきました。納豆餅。街中周遊バスで移動。
後ろのところから煙が見えたのかな。ここから白虎隊が城からの煙を見たのか。こっちの方だと思うんだから。ルートイン。サザエ堂に行く。彼に連絡してください。私の。再び街中周遊バスで移動。帰りはバスタ新宿までバスで帰りました。シートベルトのご着用をお願いいたします。 This bus will drive expressway. Please fasten your seat belt for your safety. よいしょ。ご視聴ありがとうございました。